預かれた。じきに包囲される。リンジは見つけた。ここから出るぞ。お前を守るのは俺の仕事じゃない。死にたくなきゃ必死でついてきな。很帅。合図する。一斉に押し入るぞ。他是那种忍者的什么爆炸吗？煙と光で族が見えん。目が。煙を抜けろ。貸せ。聞こえる。火で気を引き逆方向の塀を登っている。这么准，生变。の弓には遠く及ばん。あの方まだか。塀を越えて逃げたぞ。小笠原の弟の名にかけて賊を逃がすな。現場からの合図だ。追っ手を引きつけるぞ。あっちだ。馬で逃げたぜ。馬が走り始めた音はしたが、塀から馬まで走るガキの足音はない。所以他们还在这儿。あの馬は多分あらかじめ潜ませたおとりの仲間だ。徒歩で去る足音もない。となればすぐ近く。哇！あの林でじっと息を殺している。哇，像巨人一样。定宗の腰巾着、市川助房。この闇夜であの地獄耳は反則だぜ。視覚を欺く俺の現実が通用しない。就是他的声音已经就像已经到他面前了一样。今からでもこいつを売るか。下手打ったぜ。世間知らずのお坊ちゃまに現実を教えて遊んでやろうと思ったばっかりに。他会对少主刮目相看的。こいつは置いていく。俺一人なら逃げられる。ダメだ。この忍び足に気づくやつなど。隠れ鬼ではこの距離で動き出すのが一番見つかる。哇！啊！哦，这太恶心了。ねえ、くそ。おたちを持ってきたのは失敗だったか。小回りが利かんね。有点让我想到玉壶毁灭的那个。おい、大丈夫だ。刃が木に当たってかすり傷で済んだ。見捨てようとした俺をなぜ助けた。一人で逃げりゃよかったものを。さっき君を疑ってしまった。君が死んだら詫びれない。私は心も弱いし器も小さい。この先も君を疑ってしまうことがあるかもしれない。上一集他也有起疑。私からは絶対に君を裏切らない。君と一緒に逃げるのが楽しいからだ。私一人で逃げきれない強い鬼だ。历历在目。君の技の数々があれば逃げられる。そう考えるとワクワクして止まらないんだ。たとえ君が絶対絶命でも、哇，这个音乐。たとえ君が裏切っても、逃げるときは必ず一緒だ。哦。这是定格。哇，这是那种旨意吗？時行の方から味方を裏切った記録はない。寝返りや離反が当たり前のこの時代ではかなり一途な武将だったと言えるだろう。哇，这是他的那些同伴。年
年を取ると嫁が効かん。这做的真的太好了。バカだな。拙者がいるよ。我请问呢？市川殿か。タメ口。そちさえいれば闇夜の賊など皆殺しよ。弱いも役職も上のわしになぜタメ口。森を抜けたところに馬を隠してある。もうすぐだ。啊，沾上血了。行こう。結構な出血だな。很亮的颜色。限界が来るぞ。哇，好帅啊！就这么躲过。イカズチ？お出ましだ。これは貞宗の弓だ。バカな。馬の音は一丁先だ。この闇夜にドンピシャで狙えるはずが。千里眼和顺风こ啊！ちらの馬までまだ距離がある。こいつと一緒じゃあの弓からは逃げきれない。クソボンボンが。我が耳を信じて放ちなされ、貞宗殿。他俩组合在一块儿，直接无この手で敌何人了。敵を闇に葬ったかの。哦，像啊！不要，太恶心了！不要这样讲话。目に見えない仮だったら無視できるのに、見える仮など作られたら返さなきゃならないだろうが。这音乐有点像那种碟中谍的感觉。おっさん2人で面白がったりしやがって。面倒だ。まとめて相手してやるぜ。その狐面、小耳に挟んだことがある。風間玄馬とかいう盗人のガキか。風間？あれの父は卑怯な技を使うため、武士の恥として一族を追放され、盗人に落ちたとか。風間といえば信濃に住む諏訪氏の支流。さては貴様、頼重の命で帝の臨時を盗みに来たな。臨時？何のことだ？俺はお前ら武士をおちょくって遊んでやろうかと思っただけだ。哦，扰乱他的听觉。又是在月下。バカ試合でお堅い武士に負けるかよ。千面。让他眼睛也看不准了。鶴を切る道具、卑怯だ。卑怯？啊！徐伦的线。はこういういたずらに目を輝かせてたぜ。お前らの感覚が古いんだよ。道理であの蔵にも古臭い書類しかなかったわけだ。该换代了。共犯にも教えてやった。紙など盗むものじゃない。燃やして遊ぶものだ。哦，我鸡皮疙瘩起来了。自己夹着了。忍びという記述が登場する最古の文献はこの時代を記した太平記である。武士の戦から正々堂々が失われていくこの時代、隠密に潜入し破壊工作を行える者が重宝されだした。忍者の出現である。消えた。蔵の火の手に気を取られた一瞬の隙に。这俩太蠢了，没办法。煙を捉え死亡者を吐かせるぞ。この蹄の音は。
逃げていたおとりの二人。好喜欢这段音乐。この距離では追いつけぬ。狐面の小僧の術中に我ら全員がハマったのだ。太厉害了，根本。助けに来てみればズタボロじゃないっすか若。ゲンバ、もうちょっと若様大事に扱ってよ。そうだぞてめえ。いや、ゲンバがいたからあの二人相手に逃げ切れたんだ。楽しかった。啊一緒，に隠れ鬼をやりたいな。把它当做游戏一样。仮にお前が損得抜きでも使えたい主に出会った時は、それでも金は取れ。来世まで使え啊ても無事に取れ。捞定你了，追着你捞。啊，好可爱呀、国一つで契約してやる。言っておくが不払いは許さんぞ。哦もしもお前が払えなければお前の子や孫、お前の演者すべてにつきまとって追い詰めてやる。それはつまり私のことも鬼ごっこで遊んでくれるということだな。啊，谁能拒绝他？天下取らなきゃ許さねえって言ってんだ。国を取った上で遊んでくれるということか。どだけ甘ちゃんなんだお前。哦，太可爱了，实在是。帰れ帰れ。臨時の現物を確認できなきゃ立ち退かんぞ。お前らのことだ。帝の命令と偽って俺たちの領地を騙し取る気だろ。臨時を持たない奴の命令に従えるか。悔しかったら臨時を見せてみろ。くそー、諏訪の民ども無駄なあがきよ。しかし臨時など1ヶ月もあれば再発行できる。立ち退き期限が伸びただけよ。大変です殿。諏訪の領地奪っちゃダメになりました。拙者がね、鎌倉幕府这豆豆眼，拙者は幕府の重臣1000人くらい討ち取った。高氏の謀反は拙者が命じたのだ。大変だったよ。仏と共に過去へ飛んで一緒に旅を。哦，这大半が恩賞目当てに嘘の手柄を主張するものじゃ。一人一人の真偽を調べたら何年あっても足りぬぞよ。肝心の政務がまるで進まぬ。めんどい。帝がめんどいと仰せだ。北条家以外の領地はそのまま。諏訪の領地もお咎めなしだそうです。待ちましょう。悔また好機は来るしい。ってば。タメ口。哎，安泰だ。時間稼ぎが功を奏しました。あのままおとなしく小笠原に領地を明け渡していたら二度と戻ってこないところでした。心強い労働まで得ていただき、時行様には感謝の言葉もありませんね。啊，確かに現場の加入は心強いっすね。人格は俺にもつけよ。根本很厉害，真的。あの技があれば高氏の寝室に忍び込んでサクッと暗殺することだって可能なんじゃ。それは無理だ。高氏は絶対に暗殺では殺せない。いい機会です、時行様。改めてあなた様の敵を知るべきです。この私にも計り知れない足利尊氏という男の肖像を。ようやく少人数で動いたな。新角ここがお色，前の死に場所だ。これは殿下、将軍ご就任謹んでお祝い在申し OP 上げ里ます。面有他。殿下、なぜ幾度もそれがしの命などをお狙いに？貴様はいつか必ず帝に染因为他背叛过父帝の世のため我が手を自ら汚してみせよう。
殿をお守りしろ。下人では相手になりませんな。従う者も野武士や僧やならず者まで実に多様。人を引きつける大きな魅力をお持ちのお方だ。殿、ここは俺に。いいや、狙いはこの高氏一人。一対一でお話できればきっと誤解も解けるだろう。いいのか、兄者。問題ない。たかだか宮将軍とゴロツキども。殿下、高氏だ。ぶち殺せ。尊师是有他厉害的地方，只需要一看，让我想到了马骑马，瞬间。就其实根本就不用怎么动手。他的这个可怕之处在于别处。人头跟喷泉一样。よし、終わった。殿下、どうかお信じくださいませ。この高氏の帝への熱き忠義を。この部では到底及ばぬ。だが世は一人ではない。仲間の力を合わせればいずれ必ず。何の騒ぎだ。なんと殿下が刀を大抜きにね。何時だ、良きところに。早く加勢せ。高氏様、高氏様だ。哇，大家都甚至不顾这些血就，这才是他可怕的地方。收拢人心的力量。哦。そのものだけは中に入れてはなりませぬ。人ではない何かがうごめいている。我的天哪！我的妈呀！这作画无敌了，已经。暗殺不可能な武力に加えて異次元の魅力。これが足利尊氏です。帝の御子相手に権力争いで圧勝する姿。それはあなた様の知る足利尊氏とは別物です。改めて時行様、頂点たる者に立ち向かう覚悟はありますか？有点抽象。行きますか、若。来中。迷惑ギツネ、きっちりしつけてやんねえと。頼重あなたは私に仲間をくれた。戦い方をくれた。站在光影的地方。どれもまだとても小さなものだけど、あなたがくれた自慢の宝です。高氏との差がどれだけあろうが諦めません。
力を集めて何度でも突きつけてやるだけです。真好。高牛と時行無敵の獅子とその眼中にないウサギ。獅子はまだ知らない。小さなウサギを恐れる日が来ることを。モケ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 ，感觉已经要甩到脸上了。这集观感真的超级好，尤其是有很多很神的分镜和演出。先是最开始从顺风耳能听到那个 Ganba 和少主他们在哪儿，然后再非常丝滑的转场到好像他能把他们踩在脚下的感觉。这集真的有好多处都是将顺风耳这种能力就是视觉化，通过这种视觉的效果来体现他这种顺风耳的这个能力，既精准又恐怖的能力。然后就是石行跟Ganba一起逃跑的时候，他一边就是说着自己绝对不会背叛他，一边配合着这段音乐，就是转到了一个应该是纸模型的定格动画的这一段演出，真的太神了。不仅他真的是做得很厉害，他同时是非常新奇的一段演出。首先就是能看到石行他被不同的人这样子扒光了，甚至把他的筋都抽出来，这种感觉他孤身一个人就是不断的在遭受这些背叛痛苦，随着自己的身体这样都被抽空，只剩下的是这种干枯的这骨头的结构了。这里其实也是对应着石行他之前的遭遇，包括就是后面背景就是被大火烧着的房子，都是最开始他被背叛失去一切那些经历。但即使这样，他还是从地上站了起来，然后手还是这样子伸向了大家，同时他这样子是正面大家的，也好像是把背后那些伤痕掩盖了过去。最后转场到这样，他握住了大家的手，就是这样子不断的这样握住大家的手，这些不断的这些片段又组合成重组到了石行他的这个身体里。而且很有意思的是，这个时候他们这些碎片也是回到了石行的背部，也就是他最开始受伤的那些地方。这些瞬间和都是这样的瞬间组成了现在的石行，然后最后定在地上的也是从一个人的石行变成了大家这些同伴的模样，就好像是在说石行尽管往前跑，背后还有大家在支持着你。然后就是Ganba戏耍这一对千里眼顺风耳，太帅了，真的有一种这些已经在旧时代的大人被新时代的小孩们玩的团团转的感觉。小狐狸虽然小小的，但是又很邪魅，真的太有意思了。太喜欢Ganba就是在作战结束之后这段音乐，然后一直持续到他就想起父亲的叮嘱，然后认定自己要跟着石行的时候，我觉得他真的就是完全被石行狠狠拿捏了。石行这类性格的完全就是天克他，早说了对于傲娇就是要打直球。石行真的太可爱了，完全能理解Ganba了。石行真的就是在享受这场游戏一样，Ganba愿意跟他这样继续玩下去这个游戏，他就已经非常的哇咕哇咕。之后就是这个新出场的天皇皇子，不得不说是挺帅的。最后这一段展现足利尊氏这个恐怖形态，应该有一些很血腥的地方被删减了。看到就是一展所有就是人头都齐刷刷的这样喷射，真的非常的触目惊心。而且就是在那个墙壁上挂着的甚至都不是全尸，都是各种身体的部件，然后整个天空还有整个画面的这种色彩都是非常的昏暗的。亲王穿的一身衣服在里面显就比较扎眼，所有这些周围大家都仿佛变成了乌合之众似的，不顾地上的血，不顾地上的人头，都要这样奔向足利尊氏。然后就是几段非常令人窒息的片段，因为就是大家一个个都是这种灰色的脸，然后配上一个很一模一样的笑容，再到皇子就是仿佛在这些人群中已经压得透不过气一样，被层层这样叠住，两目都感觉像是人筑成的一道墙一样。我觉得这可能就是足利尊氏他恐怖的地方，其实不在于他的什么挥剑或者是武术，但是在于他这种拉拢人心的能力，他能让人变成一道天然的这种防线，让你的声音也透不过这道人墙，让你的这个身影也逐渐就是这样被淹没。然后到后来这些背景板本来每个人都还穿着不同颜色的衣服，到后来直接都已经成了每个人都一模一样的这种灰色的裸体状态，都已经完全同化了。
最后这一段演出是我一些个人见解吧，先是出现在这个足利尊氏身后的这些应该是菊花吧，菊花本身应该就是在那种丧葬仪式里面频繁出现的这种花卉，尊氏身后这样子疯狂的生长出来，真的很恐怖。足利尊氏手握了非常多人命一样，跟这些花一起出现的还有那种小人儿，但是这些人更像是那种婴儿的形态，而这样子转换到了好像是水底一样，足利尊氏这个头发可以飘在，仿佛这样延展了出来，然后这些延展的头发就是跟这些花的这个根茎和这些小婴儿的这个肚脐的这个脐带像是融为了一体一样，最后它就是像一个神像一样，不管是男人女人，甚至是这些婴儿都什么都还不懂的人，都会这样子这样一味的去追随他，崇拜他。我觉得他在这里面不断体现出这个婴儿还有包括剪脐带的这种场景，都真的非常的毛骨悚然，因为这就好像是在说，不管是死去的人，现在活着的人，还是甚至这样新生的婴儿，都会去膜拜足利尊氏。最后这些花啊人还有这些婴儿都已经不再是具体的存在，而变成了一些抽象的一些概念，比如说在最后的这个背景里面是一群黑色的乌泱泱的人的这种剪影，已经不是具体的人了，黄色的这种蜿蜒的线条也像是可能脐带的这种眼神。不得不说足利尊氏真的是一个非常强劲的敌人了，他并不只是能练好武功就能打败的对象，虽然前面这一段都非常的毛骨悚然很瘆人，但是最后又回到了这个番最擅长的，不会让你一直停留在那种历史的严肃和恐惧中，回到了这种抽象搞笑但是又非常鼓舞人心的时刻。特别喜欢就是少主他说不管这些宝物有多小他都不会放弃的，然后面对如此恐怖的敌人他也完全是迎难而上的这种心态。还有这个狮子和兔子的这个对照关系，狮形态一直真的就像小白兔一样，其实这一集跟小狐狸面前也是这样的形态，是真的看上去非常的无辜天真，但是他却拥有着像赖仲说的就是王者的气量吧，虽然看似是柔弱无害的，但是他也能有让狮子恐惧的力量。那这视频要结束啊，我们下期再见，拜拜。